片側のつばを折ったスラウチハット、オーストラリア軍のようです。こちらのギャリソンキャップはイギリス陸軍またはオーストラリア陸軍でしょうか。お気づきでしょうか。ここまで道路の両側に並んでいたのは連合軍兵士だけ。見える範囲に日本兵はいません。先ほどの日の丸と山下将軍が映っていなければ連合軍の基地かと見まがう映像です。この辺りはインド兵のようです。車両警備の姿も見えません。この建物はチャンギ捕虜収容所のロバーツ兵舎だと思います。1929年に定められたジュネーブ不良条約では、捕虜の階級に応じた労働に関する規定が設けられていました。将校は原則として労働を強制されず、下士官は監督業務に限り、兵卒などは能力に応じて労働に従事することとされていました。労働に対しては賃金が支払われ、下士官以下には食料が支給されます。将校には収容国の同等階級と同額の給与が支給され、その給与から食料や衣服などの費用を賄うこととされていました。さて、このジュネーブ不良条約ですが、1929年、昭和4年当時日本政府は、捕虜の待遇について、国内法や軍令に基づく対応を想定し、ジュネーブ不良条約への署名はしたものの、批准はしませんでした。開戦後、大量の捕虜を出した連合国は、日本政府に対し、捕虜に
不慮条約を適用するかどうかを紹介しました。日本はこれに条約の規定に必要な変更を加えて準用すると中立国スイスを通じて回答をしました。捕虜が余暇に水泳を楽しむ目を疑う光景ですが、シンガポールで日本軍の捕虜となった元イギリス兵デリク・クラーク氏は著書にチャンギでの水泳を記しています。私はこの映像を初めて見たとき、それまで見聞きしていた捕虜収容所のイメージとのあまりの違いに衝撃を受けました。しかし、過去の戦争を思い返してください。日本の捕虜収容所は模範的、人道的と世界から絶賛されていました。日本軍が連戦連勝を続けていた大戦初期にこのような収容所が存在していても何ら不思議はなかったと思います。ではなぜ捕虜収容所の環境がその後大きく変化していったのでしょうか。その原因の一つが先に紹介したジュネーブ不慮条約をめぐる認識の違いではないでしょうか。条約上の義務を負う締約国ではなかった日本とその規定の履行を求める連合軍捕虜の条約の適用と準用の認識の違いです。例えばデリク・クラーク氏の著書には必要なものを探すためチャンギ村に出て住民とやり取りしたことが記されています。緩やかな監視の下で捕虜が外部と接触することを黙認する一方、脱走については軍規違反として厳しく捉える日本軍と脱走を試みることを軍人としての当然の行為とする連合軍兵士
こうした認識の大きな隔たりは、1942年9月初め、セララン兵営事件となって、深刻な対立へと発展します。セララン兵営事件の5ヶ月前、1942年4月18日には、ドゥーリトル空襲で本土に飛来した16機の B-25 爆撃機が、非戦闘員、女性や子供にまで機銃掃射を浴びせ、日本国内の連合国に対する感情を激変させています。認識や伝統文化の違い、ドゥーリトル空襲を契機とした対米感情の悪化、そしてその後の戦局の悪化、いくつもの要因が積み重なり、捕虜を取り巻く環境が次第に厳しさを増していったのではないでしょうか。